どうも、おばたやんチャンネルです。今回はですね、もう出産間近、はい、もうこれが配信してる時には生まれてるかもしれないミキさんとご主人の、うん、どうもです、ご主人でございます。主人の山本さんに出産、はい、産前産後の話というか、そういうのをいろいろお聞きしたいなと思うんですけど、ありがたい。産前産後の話を今ここでするんですか？いや、そうだから、私ね、ちょっといいですか、今日ちょっと初めてこの山本家に来させていただいて、ね、もうお腹が大きい臨月のミキさんがいる山本さん見てて、不安しかなかったです。ダメなとこないと思います、全部、その時点でもうアウトですね。これね、私言いましょうか、今日はね、山本さんのね、ケイチョンチャンネルの方でね、なんか断捨離じゃない、いるものいらないもん分けましょうってやった、1本目それ撮った、2本目ミキさんのチャンネル、そして最後私なんですけど、ここの荷物、重たいやつ、全部動かしてたミキさんですよ。確かに、あんたなんかそこでなんかこんなんして、携帯いじって、なんか耳かきずーっとかで、耳かきずーっとしてほんでミキさんは黙って、当たり前のように全部重たい荷物動かしてました。ここにね、重たいもんいっぱいあって、端っこ重たい、こうやってお腹のこんな大きいとか、こうやって持った時に、俺がやるから置いといて、奥さんが一人で運んでることを当たり前に思ってる、絶対良くない。これどう思う？いや、でもそんな気遣いができない人ってもう勝ってたんで、期待もしてないです。あ、それね、今お腹に赤ちゃんおるから、そうやって余裕があんねん。これ生まれた後って、自分が子供の世話せなあかんとかいろいろある中で、なんで何にもしてくれへんの、なんでなんなんでなんてなってくると思うよ。山本さん、こんなお腹大きい人があんな重たいもん運んで耳かきしてるって、もう異常よ。いつも日常ですよ。私ほんとに、私ずっとこれはあかんと思ったの。日常だから、この家の片付けもした時も全部ずっとそうでしたよ。ほら、ずっとここで野球見てて、私とママが全部服を片付けたりとか指示してたんです。私指示じゃないんだよ、自分が何かだから。これね、産後、本当に産後のホルモンって今のミキさんじゃなくなっちゃうの。今はもうね、もう言っても仕方ないんです、これが当たり前なんですよ、やねんけど、なぜか産後ってなんかこう、例えばご飯作ってくれたり、でトイレ掃除してくれたり、重たいもの運んでくれてるのにイラッとしてしまうぐらいの精神状態になるのに、今の山本さんやったらとてもじゃないけど耐えられへんと思う。まあ、もっと、でも私一個、これ産後やばいなと思ったことあって、私が料理してて、妊婦で、本当1ヶ月前とか2週間ぐらい前に料理してて、でもさ、6時から野球が絶対見たいんですよ、夜の野球が。だから夜野球があるときは基本的に私が料理をして、料理キッチンに行きたくないんですよ、見たいから、で私もう1時間5品ぐらい作って、もうお腹も張って、あ、もう疲れちゃったって、で、あ、もう疲れちゃった、あともうでももうちょっとで終わるから、もう疲れちゃったわって言ったら、あ、じゃあそれやるよって私は言ってほしかったんですけど、休みなさいじゃあって言われて、いやそうなんだけど、いや休むんだけど、そこはじゃあちょっとやるよとかじゃないんだって思って、あ、こんなことに私はあーってなっちゃったら産後やばいなと思ったんですよ。この話聞いてどう思うんですか？寄り添うしかないなと思ってます。じゃあもう野球禁止ね。あ、野球はもう本当禁止で大丈夫です。もう今カープがちょっと調子悪いからもう見てられないから、もう今シーズンも大丈夫です。そうなんですよ。もうだちょうど良かったです。いや、例えば来シーズンになって入った時だって、はい、もう赤ちゃんが一番大変な時ですからね。まあでもその時はまたね、3月4月になった時に、またそういう状態になりますんで、なんか山本さんは赤ちゃんが生まれても、自分の生活は変えないスタイルだなと思うのが、俺は50年間ずっと50数年こういうことしてきたから結婚してもできないんだよな、まあそれは分かりますよ。ただ出産後、赤ちゃん生まれた後、俺は今までこうやってきた、それはもう無理。まあまあ、だからそれは変わっていきますよ、必ず。だってこれね、結局ね、もう
こういうことって、うん、もう必ずあることじゃないですか、うん、男女間の中で、うん、でこれはもう男性、まあ男性方がどんだけ言ったって理解されない部分だと思うんですよ、うん、なぜならば女性の方が絶対的に強いから、絶対的に偉いから。だから私が何か頭を垂れて謝ったとしても、何かを言ったとしても、全部やっぱり私の方に非があるとしか言われないので、もう本当にもう従うしかございません。なんか分かる、長いこと喋って何にも入ってこなかったんですけど、もう謝るしかない、もうなんかあったら謝るしかないじゃないんですよ。寄り添えばいいんでしょじゃないんですよ、山本さん、はい、本気で。産後の離婚率0歳1歳一番高いんですよ実は、もうでもそれはもうそこになるかどうかは、うん、またもうこうご期待ですよ。いやそうじゃなくて、あ、なんでなんかな、なんかね、だから産後一番、何を一番あの、うん、赤ちゃんがここに来ます、うん、なんか、うん、違う、私ね一番赤ちゃんが生まれた後ってなんかこうお世話、赤ちゃんのお世話を一緒にするとかすごく大切なんですけど、うん、一番はどんだけ奥さんに、うん、産後の奥さんに寄り添うか、うん、心が、うん、これはだから見ているもう男性陣はもう本当みんな心が痛いかもしれませんけど、私は寄り添うつもりですよ。言い方だ、なんでこんな腹立つんやろ、産後じゃないのに。言い方がわからないもん。だってその現場にもなってないし。違う、そうなって初めて言ってくださいよ。例えばさ、じゃあ山本さん、じゃあ私がじゃあ産後何かやって全然してなかったんだっていうことに対して初めて言えばいいのに、まだ生まれもしてない人に対してあなたこうしろこうしろって言われても、こっちは何もできねえよ。違う、逆に山本さん、じゃ例えばね、私ね、芸能家は芸人として大先輩ですけど、私一応子供3人いるじゃないですか。はいはいはい。じゃあ、先輩どうだったんですか、私なんか一番やってもらって嬉しかったこと何なの、俺それ頑張るわって言ったら、それ聞いてるミキさんまず嬉しくないですかって。確かに確かに。俺に言われたってとかそんなんじゃなくて、なんかあるでしょう、せっかくの機会やねんから、なんかこれ聞いときたいなとか。でもさ、うん、それはバタヤンの場合、うん、バタヤンの旦那さんがいて、旦那さんがバタヤンにいろいろしてきたこと、あとは思ったこととはまた違うじゃない、やってる仕事もさ。でだからそれに対して、じゃあバタヤンにあの旦那さんに何をして欲しかったですかって言っても、やっぱ生活のあれが違うでしょ、なんていうの、旦那さんのあれも違うじゃないですか、全部生活の内容も違うやん。私が言ったことに対してなんでそうやって帰ってくんの。だから、ま、酒飲みながら喋りたいな、ほんま。飲むじゃないよ、もう妊婦さん挟んで何で飲まないの。いやだから、いや何が一番、何やったら一番嫌だったとか、何がやってくれて嬉しかったのとか、確かに何を協力的にやったらいいのとかさ、なんかそう、じゃあ何を協力的にやったらいいとか分かりますって聞いたら、いやバタヤンのご主人と僕の仕事は違うから。いやそうじゃなくて、だからそんなんいらんくて、お風呂を一番手伝ってくれたら助かったよとか、なんかおむつをね、あの変えるのを積極的にやってくれた時すごい助かったとか、うん、そういうのを聞いてほしいことですよね。じゃあ何をどんなことをされるのが一番もうそれしかもない。何をされるのが一番良かったですか。じゃあ何を手伝っていただいたのが一番良かったんですか、助かったんですか。私言っていいですか、うん、何をしてくれるとか言うよりも、うん、声かけ、あ、例えば赤ちゃんが泣いています、うん、ね、帰ってきた、うわーかわいいなー、抱っこいだいだいばーとかやってくれるの嬉しいんですけど、一言目赤ちゃんじゃなくただいまって帰ってきたら、今日どうだった、大丈夫だったか、まず奥さんに一言声かける。もう一発目は絶対奥さん、赤ちゃんにかわいいな、ただいまじゃない、奥さん、これ覚えておいてください。わかりました。できるかな。できる、わからないです。やりますけど。わからないです。これはわからないじゃないでしょう。あ、そうなんだ。なんでだろう。なんで赤ちゃんに言っちゃダメなのとか。わかりました。なんでわかるんですか、じゃあ。だから、うん、これもう正直なんですよ。
いやこれは正直正直じゃない正直なんだからこれがもしできてなかったらあできてなかったじゃんってなるでしょ。いやできてなかったじゃん、なんか簡単なことやから、簡単なことだと思っても先にそっち側に声かけてしまう自分がいるかもしれないじゃない。それを、あ、ほら、バタヤンさんにあんなに言われたのに、なんで私じゃないのって思われることもあるかもしれないでしょ。あ、います。ごめんなさい。10打数10安打じゃないかもしれない。わかりました、わかりました、うん。私は別に帰ってきたら、先に赤ちゃんじゃなく奥さんに言いなさいって言った時に、ね、よし、絶対に今日バタヤンに言われたから帰ったら、まずミキに喋りかけようじゃないんですよ。どうでしょう？ミキ大丈夫かな、今日一日一人で。赤ちゃん泣いててまた泣いてたんちゃうかとか心配な気持ちで帰ってくるから一発目声がかけられるんですよ。私が言うからあの声かければいいんでしょ。もし忘れてたらどうしようとかないの。気持ちですよね。だから気持ち、山本さん、わかりました。そういう気持ちで、頑張って、もう早く終わらそうか。すごいやん。だってもうどう考えたってもう俺が一番今悪くしか、いや違う違う違う、勘違いされてないもん。だってもうそうになるもん。いやだから私何を言っても心配なんの、何を言っても全部そうだもん。違う違う、あどんな答えをしてもそうなんだ、そうだもん、いいこと聞いたなでいいじゃん。あそうなのって、俺のことだからすぐ赤ちゃん抱っこしちゃうよ、そっかそっかとかでいいじゃないですか、うん。あとね、育児って、うん、あの教科書がないんですよ。そうでしょ、はい、今日言ってましたもん、先生がね、先生が、うん、助産師さんが、ね、助産師さんといろいろ話をした時に、うん、まあ、あの私たちはこういうふうなことを推進しますけど正解はないんですと、はい、うん、それはもう、うん、赤ちゃんが泣いた時には、うん、あのいろんな理由はあるけれど、でもこうじゃん、これが一応私たちがあの上から消去法しかないと、うん、だから、うん、あとはもうご自分とお二人で解決するしかないんですよっていう言葉に、あ、なるほどなとも思いました、うん、なるほどなって思って、うん、どうしたらいいと思ったの。どうしたらいい、だからもし泣いたら泣いたで消去法で、そのあこれでなんかお腹じゃないのかどうのこのなんかいろいろなものをしてって泣き止むのは何なのかを探すしかない、うん、と思いました、うん、そう1時間ぐらいの、ね、レクチャーだったけどね、うん、だから結局生まれてみないと本当何もわからなくて、そうでしょ、うん、そうで初めての子育てになるじゃないですか、うん、で赤ちゃん多分2人とも抱っこしたことあると思うんですけど、24時間365日特にずっと一緒にいることってないから、うん、ない、本当に未知の世界なんですけど、うん、そうなった時にどんだけ私も世の中のご主人がどんだけ奥さんに寄り添うか、それが一番大切だと思う、うん、赤ちゃんの世話をするとかよりもって、うん、で世話をするとかっていうのもあのやりたくなるというか やることが当たり前とか、よくねあの言わないとやってくれないっていう奥さんがよく言うねんけど、はい、それってあのほんまそうで、見てたら分かれへんみたいな、こんだけ大変やのに見てたら分かれへんやねんけど、うん、言ってくれたらやるのにって絶対なっちゃうんですよ。あでまあまあまあね、それは致し方ないですよね。あのこっちは旦那さんがそう思われてやったとしか思えないから、だって女性側は女性側の意見でしょ。そうそうそう、そうでしょ、うん、それをなんかね、旦那さん側に皆さん分かってくださいって言われたとしても、それは本当分かんない旦那さんの方が多いわけじゃない。だからだ最近思うのが、うん、じゃあ言ってくれてやってくれんでやったら言ったらいいやんって奥さんママ側には言うようにしてますよ、うん、でもこっちからしたらとか言ったでしょさっき、産後のイライラがあるから、うん、なんて昨日言ったのになんでできひんの、じゃあ今日言ったらできるのに、いや昨日言ったからやってよって、この気持ちのモヤモヤが、うん、抑えられないってことですか、今まで抑えられてたものが。あのね、ほんとびっくりするぐらい自分が自分じゃなくなっちゃう、本当にそれが悲しくなって勝手に涙が止まらなくなるし、うん、私3人ともそうやったんですよ。で私だけじゃなくてたくさんのママがやっぱ産後って信じられへん、ホルモンが浮き沈みが言ってたな、今日の助産師さんも、うん、助産師さんの意見は聞くな。いやだから今日私の意見も聞かない。だからあなたが助産師さんと同じことを言ってるから今日早い時間にそれを聞いたって言ってるのよ。そう
だから言ってたでしょ、この浮き沈みの話。そう、だから勝手に涙も出るとか言ってたの。言ってた。あ、なるほどなと思った、それは。だから私が一個思うのが、産後ね、例えば美紀さんがこう急に泣いたり、なんかこうイラッとしていつもなんか怒ってきたりしても、お前なんだよじゃなく、あ、産後のホルモンだな、なんじゃミキじゃなく、なんだこの産後のホルモンめって、ホルモンに対して心でイラついてくださいって。承知いたしましたほらね、承知したら承知したで、って言われたら、だからもう俺らしくなくなってるもん。じゃない、そうです。俺らしくなくなってるもん。今でいい、承知でいい。そうでしょ、承知いたしましたで、って言われたら、もう俺らしくない回答したのに、って言われたら、やっぱり違うんかなって思っちゃう。うん、でも、私が妊娠中に、やっぱすごいイライラする日もあるじゃん。あったよ。なんか、そうだよ。その BS が見たくて、山本さんが、で、あなたもうさ、もうやめて、もうさ、本当に何でもかんでもその感じにするの。BS が見たくて、BS の登録をどうにかしてやろうと思ってたんですよ、一緒に。なんでかかんないけど、今まで以上に冷静じゃなくて、すっごいずっとイライラしてたんですよ。あ、でもこれは妊娠中だから、イライラしちゃってんだろうなって思ってたけど、めっちゃ当たってたんですよ。もう、うるせえなとか、すごい。みーさんがイライラして、なんでやけなんだよみたいな感じで、私はすごいイライラしちゃってたけど、それに対しては、ちゃんと、そのなんか、なんでそんなイライラしてんだよとかなくって、ずっと黙って、イライラし、どうせた後で考えれば楽しいなって思えばいいんだよみたいな感じで、私がひたすらイライラをぶつけてたのに、そういうところはちゃんとしてるなと思いました。褒めてるじゃない。ゆるっとな。私は褒めた、今いい話をしようとしたのに、いい急に BS って言ったら悪口を言われると思ってたけど、だからそういうところで、私が多分産後もっとイライラするだろうけど、イライラした時にこういうふうに、こうイライラすんなよとか言わないところは安心だなっていうふうに、確かに、それはありますね。まあそうだね、もうなってみないと分かんないもんね、こればっかりね。そうですよ、その日を迎えて思った以上に大変やと思う、だから寝る赤ちゃん、寝ない赤ちゃんとかなんかいるから、それもね、なんとなく最近人に聞いて、あ、それ個人差があるんだなっていうのは最近分かってきましたもん。子がってなって、まだまだ今本当にもう来月出てくるんだな、もうまだ分からない。そうですよね。ただよくね、お母さんはずっとお腹の中にいるから、お母さんになるのが早いで、僕生まれてからじゃないとパパなれないやけど、実はママもそうなんですよ。お腹におる間はまだ赤ちゃん触ってないし、ママじゃないんですよ。ママだけど、だから言うたらもうこっちが、いや、お腹にいるからママだろって言ったら、いや、あなたももうパパですよってことやし、だから本当にもう用意どんのスタートですよね。生まれてみないとわからないってことですもんね。いや本当その通りね。びっくりすると思う。もう、ね、自分の時間がまずゼロ、ゼロ秒気持ち。例えば自分の時間で今トイレ行きたいなも行けなくなるとか、大げさに言うとね、なんか今3人目とかやったら人に見てなんか赤ちゃん置いたままになんかちょっと泣いてたらかわいそうと思ってずっこ抱っこしちゃったりとか。でもね、じゃあ逆にバタやね、そうやって一人目そういう思いをしたわけじゃない、自分の時間が1秒もない、ああもうって旦那さんにもイライラしたり自分にもイライラしたり、どことなく涙が出たりみたいなこともあったでしょ、じゃあなんで2人目3人目その気持ちになったの。3人でしょ。そうですよね、2人目だってまた同じ気持ちになるわけでしょ、それいくつ違いでしたっけ。3個差と2個差かな。でしょ、はい。でも3年後にまたその気持ちに、またその1人目のその自分の時間がないところまで、で3人目また自分のない時間が、で合計今だから3人でってことでしょ、なんでそうなる。2人目も3人目もなんかやっぱり可愛いだからね、めっちゃ可愛いんですけど、大変なことの方がめっちゃ多いんですけど、でも可愛いなって思うことがその何百倍も多いから、
あとやっぱり旦那さんの協力が、うち本当にワンオペで、うん、土日しか旦那いなくて月金全部一人やったんです本気で、うんうん、大変。でもそれはきっと旦那も申し訳ないなと思ってたけど、うん、帰ってくるのも本当に10時とかやったし、うん、一人でめっちゃ大変やったけど、やっぱ土日にめっちゃやってくれてたこと、うんうん、で山本さんは時間逆にバラバラでしょ、深夜の仕事もある、うん、そうでも逆に平日の昼間は入れるとか、うん、だからまあ全然生活リズムは違うけど、うん、やれることはやってもらってたことが非常にありがたかったかなと、だから行けたかも、うん、2人目3人 あと自分が3人兄弟だったから3人欲しいなっていうのがあったのも大きいですかね。そこがだからね、うん、2人目も3人目も行ったっていうところがそれ以上のものがあったとしか、それですよ。でもだからね、2人目3人目産むたびにむっちゃ大変になるから、むっちゃ大変やって言ったら、自分で産んどいて大変って言うなって言われることもすごいプレッシャーで、うん、そうなると人にもう育児しんどいって言わんとこって思うとまたどんどんしんどくなってみたいな、うん、だから難しいです。大変やねんけど、でもその大変ってなんで大変かなと思ったら、やっぱワンオペが大変やったから。あ、やっぱ一人だと大変って。そう、まあ一人ね、うん、だからうちの旦那結構気にかけてくれてたのはありがたかったですかね。例えばけど予防接種ってめっちゃ行くんですけど、予防接種帰ってきの日は帰ってきたら、今日予防接種連れて行ってくれてありがとうとか、うん、インフルエンザ注射やってくれてありがとう、病気したら時に病院連れて行ったら、薬とか取りに行ってくれて全部やってくれてありがとうをちゃんと分かっててくれた。そしてここで分かってない、このずっとうなずいてる、ここで松本さんがずっと大きくうなずいてやってなかったでしょ。ほら全くやってないです。知らなかったでしょ。いつ、そんなん知らないし、ありがとうなんて言ったことないです。ひどい。結構いやでもね、まあこれ松本を擁護するわけでも何でもないけど、うん、やっぱりこれはね、もうそういう旦那さんの方が多いとは言わないけど、ゼロではないじゃないですか。それでやっぱりどっか、うん、どっかで、あーやっぱりやっとけばよかったなって思うのか、でもそうは言っても子供は育つっていう形、うちも多分うちの母親と父親の関係も多分それに近いと思う。何もしてなかった。だって本当親父も出張でもういなかった、ね、いなかったですから、うん、俺も親父に何かしてもらったっていう記憶がないぐらい、うん、だけどいい大人になってからなんかこう親父との関係もってみたいになるのもあるじゃない、うんうん、だからこうね、何かを必ずしもやった親父がどうかとか、うまく言えないけど、そうですよ。だからだってその時松本さんやっぱすっごいお仕事されてたから、うん、言うたらお金にはもうお金はちゃんと家に入れてたわけじゃないですか、うんうん、全然入れてなかった。ありがとうも言えへんの、何してたの。ありがとうも言えへん。めちゃイケやってたのよ。めちゃイケの AD さんとか、めちゃイケやってキャバクラ行ってました。クビにした方がいいですよ。歯抜けて、バチ来とんねん、バチ当たっとんねん、その時のバチ、全部歯抜けてる。でも歯直してまた一から頑張ってるんだから、それはそれでも取り戻してるんだから。そうです、いいの。いやだから私ね、いや山本さんはそれないと思いますけど、うん、例えば分かれへんけど山本さんが、いや子供生まれたけど、まあ、野球の観戦行きたいやろうとかいろいろあると思うんですけど、うん、私ね本当1年間は我慢していただきたいね、私のうん、気持ちというか。で、例えば途中で行ってきていいよって言いたくなるぐらいにしてほしいなって思っちゃう、うん、うちの旦那3年間飲み1回も行ってなかったんですよ、うん、すごい、うん、それは無理かもね。私なんだかんだで山本さんがええなと思ってるのは、多分赤ちゃんも一人の人間としてちゃんと見張る人やから。ああ、多分そうだね。そうでしょ、うん、だからそれはすごく
めっちゃええなと思います。なんかお母さんってそれできなかったりするから、私が、まあお母さんがっていうか、あと人と比べちゃう。もうこれさっき言っとくけど、なんかあの子はちょっともう寝返りできたのにうちの子遅いなとか、あの子立ったのにとかって比べて、すっごい私ほんまむちゃくちゃ悩んだんですけど、今思ったらどうでもいい話やったりして、多分絶対そんな悩まないでしょ。悩まない、わかんないけどね、うん、まあどうなんかね、子供のうちはうち人は人っていうイメージですけど、そういうドンとするパパさんはすごくね、じゃあプラス感謝をいっぱい伝えてるようにしたらいいんじゃない、あなたは。感謝を、すべて、ありがとうって言うんですか。あ、私言いますよ、ありがとうございます。あ、これか。そう、そうですね、ありがとねっていうのはないですね。ありがとう。でも多分分かった、山本さんでもう照れて言われへんねや、普通のありがとうが。あ、まあ、そうでしょうね。そうなんかな、子供もありがとうございますとかなりますよね。照れて改めてありがとうとかはあるっけ。ないよね、まあ照れ屋ですね。いやでもなんか、いやだから私楽しみですね、なんかどういう、まあでもね、夫婦になられるのか、赤ちゃんが生まれて、いや本当育っていく過程で多分ね、歩き出したらバタヤンチにちょっと行ってみてみたいなことも多分あると思いますんで、その時は一つよろしくお願いします。いや私一個だけしたいのが、もう丸一日私預かるから二人でデートしてきてくださいはしたいですよ。やっぱりね、2人の時間が絶対必要やと思うんですよ、私それをもっとやればよく、あの頼れる人がいなかったし、人に頼ったらダメって思ってたけど、だから私結構友達赤ちゃん生まれたら結構預かって、ゆっくりしてきててやってますよ。自分がそれが一番、やっぱ夫婦仲いいのが一番子供にとってもいいですから、あ、じゃあそれ良かったです、本当にそれ聞いて、もう来年のあのカープ開幕したらナイターの間だけ、でもほんまほんまそんなんでいいかもしれないですね。東京ドームね、東京ドーム行こう、東京ドーム、東京ドームのあの前の席だったらあなた行きたいって言ってるでしょ。でもその唯一の休みだったら、野球見に行くじゃなくて、なんかゆっくりご飯食べ行くとかは、ね、ドームで食べればいいでしょ、ご飯ね。もったいないな、それはご飯食べるのもったいないなと思っちゃいますけど、まあ、まあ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 そういうのもね、預かってもらったりとかね、そうですね、逆にあのバタヤのところの3人も、あのご夫婦でデート行くときは3人預かりますんで、だからそれがもうね、留守番できるようになったんですよ。そりゃそっか、そんなあんなお兄ちゃん中2ですから本当に大変やったんですよ、私も大変やったから、でも今信じられへんぐらい楽しいんですよ、だからちょっともうご協力しあって2人で、そうですね、ご協力しあって、よろしくお願いします。素敵な出産に、はい、ね、とにかくもう素敵な出産になりますように、はい、無事に生まれますようにです、本当に産後よろしくお願いいたします。いや、こちらこそよろしくお願いします。ということで山本ご夫妻でございました、ありがとうございました。ありがとうございます。
。